Everyday moments are the important moments that connect us. キウナゴヤ。皆さんこんばんは。12月13日火曜日午後10時になりました。名古屋にあるダンサースタジオからキウナゴヤお送りいたします。今夜はですね、皆さんお待ちかねのね、滑りナイト。ごっくんちょいさんが今夜は主役だぜ。滑りおじマスマンでございます。はい、またやってきてしまいました、この企画ね。え、私先週ちょうど番組終わってからなんですけども、ヤンバルの方へ行ってきて、せっかくリフレッシュしたけれど、またもやっと感が募るかな。え、味噌煮込みスキーともう年末ですよね。はい、12月で、うん、はい、この年末にこれをやるっていう、なんとも言えないこの2022年の背徳感がすごく感じるダンサーズでございます。はい、あら、こんな3人がお届けしますけれども、そしてですね、はい、今夜の滑りプレイヤーはこの方です。どうぞ。ガッくんちゃいらっしゃいませ。おはようございます。おはようございますおはようございます。今日は良かった。もうね、このスタートからね、ひふみさんの声が聞けてね、嬉しいですよ。僕も嬉しいですよ。ありがとうございます。いつもはね、この滑りナイトはね、私のね、この大船に乗ってね、はい、ゲストの方がね、いろいろトークをしていただこうと思うんですけども、今回は逆、はい、このね、大物、ちょっと趣旨を説明しますので、ちょっと黙っててくれる、はい、ああそうなのはい、滑りナイトについて説明します。今夜は特別企画になります。基本的に滑り王子マスクマンとひふみーさんと滑りクロストークする30分間です。危険または耐えられない状況になった時だけ味噌煮込みスキーとダンサーズが入ります。今週のテーマはフリーです。滑り王子へのクレームをお願いいたします。メールアドレスは kiyu@kiyu.nagoya です。 kiyu@kiyu.nagoya です。この番組はツイキャスライブでも配信しています。ツイキャスのサイトから FM ギノワンで検索してください。またインターネットラジオ配信サイトマイチューナーラジオからも放送しています。マイチューナーラジオアプリまたはマイチューナーラジオサイトから FM ギノワンで検索してください。この番組は高級木材のご用名は名古屋中川名木、名誉総裁賞受賞の首里饅頭那覇首里中村製菓、自動車整備士を絶賛募集中名古屋トリプルエイト、陸上海上輸送一貫サポート名古屋東海協和、アートワークウェブサイト FMJG、 ウェブサイト制作システム開発は名古屋電脳職人村、キャンパスレコードで絶賛発売中福田康之フリージャの花、芋掘りイベントは八重瀬町ぐっちゃん芋生産組合、お小遣いで買えるお菓子がいっぱい那覇市永田、おやつと軽食の店夢屋、個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、はい、もう一方個人スポンサーさんです。雪の内南中さんのこちらの提供でお送りいたします。キウナゴヤ。はい、始まりました、滑りナイトでございます。ひふみさんよろしくお願いします。つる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 滑りナイトだよね。あのね
今日はね、いつもはね、自分でね、いろんなこうね、ファンデーション塗りながら、こう、滑るような感じをね、作るんですけど。ファンデーション?うん、ファンデーション、ちょっとこうね、お肌が綺麗になるようにね、やるんですけど、今日はひーふみさんってことで、本当にね、はい、このスタジオ入る前に、洗顔しちゃいましたよ。洗顔しちゃったよ、本当に2回ぐらい。ベタついちゃったもん、顔が。なんでベタつくの?いやいや、そういうお年頃だよね。そうだよね。本当にね、今日はね、いつもはね、先ほどね、はい、ちょっとお話ししようかと思ったんですけど、ね、こちらがね、船のね、大船の形でですね、ゲストさんに乗っていただこうと思うんですけども、はい、今日は、ね、この大物ゲストさんということで、王子がね、ひーふみさんのね、はい、大船にね、乗らせていただこうかなと思って。誰の靴サバによ。サバに誰の靴がサバによ。まあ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 、そういうこと。まあ、匂いもね、するかもしれないですけども、ね、そういう形でね、楽しんじゃおうかなと思ってるんですけど。だってね、ね、皆さんね、もうよくご存知かと思いますけども、このひーふみさん、ひーふみずバーのマスターでございますんで、ね、トークもお上手、はい、ね、ゲストとね、このあしらいっていうかね、あしらい、このね、あしらい方、あしらい方って言っちゃいけない?うん、上手だ、上手ですんで、あんまり。あしらいも上手。そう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 。うん、今日の番宣のね、写真とかあれ見ました、うん、見ましたよ。あれね、王子ちょっとね、ショックなんですよね。それなぜか、なぜかというと、ひふみさんね、このワイシャツ姿に蝶ネクタイでね、うん、なんかおしゃれなね、やっぱりバーのマスターって感じがするじゃないですか。はい。ね、王子横顔に映ってたらね、なんかの昭和感バリバリ出てるようなね、バスへのスナックのマスターみたいだもん。それぐらい差があり。マスターに失礼なの。一応ね、まあそれぐらいね、差があるなと思って、ね、皆さんの捉え方が全然違うだろうなと思ったんです。大丈夫です。大丈夫ですか?大丈夫です。よかった。皆さん、あれです。あれですから、大丈夫です。あれだから大丈夫?よかった。うん、あれだから大丈夫。あ、よかったです。もう、ひーふみさんだけですよ、そうやっていた、ね、いただけるのは。もうもうもう、パンも滑ってるなんて誰も思ってませんから。だよね。うん。これもね、一つご紹介するとですね、このパーマもね、ちょっといつもよりかね、高級なパーマで、ツイストパーマと言いましてね、ダウンタウンの浜ちゃんと一緒のパーマもかけてますんで、へうん、ちょっとこう、地肌が見えないようにクリクリさせてるっていう。へぇ。でもね、本当に、若い頃と違って、ちょっとね、地肌がね、見えるようになったんです。だからちょっと隠そうかなと思って、やったんですけど。笑った笑った笑った。ちょっと待って、ちょっと待って。うん。ちょっといい一回仕切り直していい?どうぞ、はい、どうぞ。自己紹介していいですか?あ、そうです。はい、どうぞ。どうぞ。はい、私 FM ヒドは毎週木曜日の9時からひーふみずバーという番組をさせてもらってます、イケメンおじさんことひーふみずごくんちょよろしくお願いします。いや、こちらこそいいですね。そう、ゲストさんをちゃんと紹介しないと。ね、やっぱりあれでしょ、ね、王子のしゃべりがね、あまりにも聞いてます人なんですよ。ごめんなさい、聞いてますよ。うん、トークがね、長すぎるっていうね、よく言われますんでね。はい、うん、ね、はい、どうぞ。ありがとうございます。いいですね、この流れが。そうね、もうね、半分ね、もうね、王子がね、ひーふみずバーにね、お邪魔してるような感じでございますよ。あ、大丈夫です、大丈夫、それはないから。それないの？それないの？だって、嘘。マジで、3人1回でひーふみずバー来てくださいよ。そうですね。行きたいんですよ。行きたいですよ。行きたいんですけど。うんうん、いやいや、この男を連れてったらね、ねえ、放送事故になるですし。そうで、だけどさ、ダンサーズさん、先週も大きな来てたでしょ?はい。予告なしで大きな来るからさ、予定立てらんないじゃん。あ、これはですね、うん、ちょっと密会してたんで、ね。ひふみずばね、あれですよ、もう2ヶ月先まで毎、だいたい2ヶ月後の予約をずっと取り続けてるんですよ。うん、今、2月も埋まり始めて、埋めようと思ってるので、ゲストさんを。素晴らしいですね。ただね、
ここだけの話ですけど。はい。はい。1月末はもう埋まっちゃったんですけど、うん、2月、うん、ビッグゲストが来るので、この方のスケジュールが決まらないと他が決められないんですよ。ああ、ビッグな方。うん。本当にビッグな方。あれ、うん、誰だろう。もしかして、もしかして、直木屋なんて直木屋直木屋かなって。直木屋、あんなビッグじゃないですよ。そうね。あんなビッグじゃないです。あんなね。いや、そういえば、直木屋さんといえば、今度2023年の直木屋さんの、カレンダー。カレンダー。皆さん、手に取ってください。皮膚水バースポンサーになってるんで。あ、そうなんですか。はい。一口一人で、一番組で入りました。ああ、あの枠に入られたんですね。うんうんうん、はい、はい。素晴らしい。素晴らしい。うん、まあ、同じことを、このね、隣の男がやるかどうかっていうのは微妙なんですけども。まあ、そうだよね。うん。うん、だからね、またちょっと話は変わりますけどね。聞いてますよ。あのね、どんどんね、こっちから。話変える前に一回乗ってください。うん、ああ、そういうことね。だから今ね、ダンサーズがね、この男がって時にね、うん、何に乗っかればいいのかなってずっと考えてましたんでね。うん、やっぱそうするとまたあれ、直木屋のカレンダーに王子も登場ってことですか？そういうことではない。何でその話になるんですか？あ、そういうこと。違いますよ。何言ってるんですか？あ、そういうことではない。味覚ゼロさんが追加して、キユナゴヤ人。キユナゴヤさんゲストで来れるように、はい。はい、マジで、調整してからゲストに来てください。ありがとうございます。本当、そうですね。うん、お邪魔したいですね。ね、もう、あれですよ。もうスペシャルな、会にしますんで。あら、これまたスペシャルとなるとね、またこの男が図に乗りますね。あのスタジオでまた。FM ギノワンのスタジオをフルディスカット放送しましょう。うん。何するんだろう。これ、山田かつてない、誰もやってないことない、やったことない放送。ほら、どんなふうでしょう。宴会？はい。同じ FM ギノワンにいながらズームです。ビースタから、キウナゴヤはビースタからのズームです。うん、まあ、ソーシャルディスタンスは必要ですからね。ズームだったらどこにでもいい。1枠に3人入ってください。味覚ゼロさんがツイキャスで、キウナゴヤ陣営がヒーフミズバーに行ったら集団滑りになっちゃうって。あ、大丈夫です。僕の番組を滑らないように、ズームでやるんで。まあそうだよね、なんかあればね、いやだけど、ズーム、じゃマスクマン、ズームだったら、別に名古屋にいても、沖縄にいても一緒でしょうが。あ、ですよね。うん。どっかでもしかしたら、こうね、滑りが出てくるね、画面切り替えられちゃうか、そういう感じでしょうね、多分ね。いや、もう、ズームでやりましょう。ズームか。そうです、沖縄に行った意味がないな。だってね、やっぱりね、ちょっとね、お話したかったのは、ひふみさんね、はい、ゲストの方がさ、来ると、誕生日のお酒、はいはい、ご紹介するじゃないですか。うん、なんかね、そういうね、はいはい、なんかこう、おしゃれなね、番組内容になってますよね。はいはい。うん、でも、おしゃれですかね。うん、なんかね、それ、ね、お調べして、なんかね、いろいろこうね、トークができるとね、ちょっとね、やっぱりこの、今時のおしゃれなバーって感じがしますもん。あ、そうですか。うん、王子は、まあ、大体この番組はですね、まあ、うん、メール読めば大体王子が噛んだりですね、噛むことが多くて漢字が読めなくてね、あとはこのねツイキャスの、ね、字が見えてないっていうのがね、その三種の神器がありますんで最悪だな、読んでないのかい、うん、どうしたらいいのか途中でわからなくなる場合がありますんで、おしゃれとかそういうのツイキャスの画面見れてないの、そう見れてないの、ね、あるんだけど、いや画面見れてるんですよ、見れてるんですけどね、うん、老眼なんですよ。何言うってなるんや。老眼で字が読めないんですよ。これちゃんと字は流れてるのがね、わかるんですよ。このマイクから離れてね、画面に近づかないと、字が何書いたのか読めないんですよね。自分のスマホで見たらいいさ。あ、そうだね。だけど、まあ、近くでね、もうちょっと寄ればね、なんとか見れますんで、あとはね、最強の武器、メガネがありますんで。もう、ちょっと CM 行っていいかな。もう CM なの？うん。
長すぎる。そう、だってひふみさん喋ってないよ。あなた喋ってる。喋るからだろ、ね、ということで、CM どうぞ。ひふみさん、すいません、CM 行きます。はい、CM1 です。キユナ名古屋。建設内装材のことなら名古屋の中川名木奈良、桜、花梨など各種無垢フローリング激安販売中。和室設計のサポートもいたします。電話番号名古屋 052-625-1122。 名古屋市厚田区にあるトリプルエイトではフォークリフトの整備、塗装ができる社員を募集中。社員料完備、引っ越し費用を最大5万円まで負担いたします。興味のある皆さん、今すぐ052-653-0071、 052-653-0071 までお電話を。中村製菓は那覇首里に創業して64年、月桃や泡盛など激戦素材で作り上げた首里饅頭と薫品、こだわりの琉球菓子をご賞味ください。ユーレール首里駅から徒歩3分、電話 098-884-5901。 中村製菓。私ども東海共和の国内物流部は、名古屋から北は北海道、南は沖縄まで最適な物流サービスを提供しております。これからも皆様の心強い物流パートナーとして、お問い合わせは電話 052-389-7817 東海共和まで。 FMJG アートワークウェブサイトオープン。オリジナルモノクロキャラクターAnd Object の実験的ミュージアム。ご訪問は fmjg.jp まで。ただいま独自企画品開発中。名古屋にある電脳職人村はインターネット一筋22年。サイト制作、システム開発などニーズに合わせて提供します。最高の品質、最高のノウハウ、最高の感動をお客様に。お問い合わせは電話 052-232-8333、 または電脳職人村で検索。ただ一つ叶うならお母さんに会いたい。その思いが僕の心を動かし歌にしました。福田康之、フリージアの花、キャンパスレコードにて絶賛発売中。ねえねえ、学校のイベントは決まったの？まだなら八重瀬町の畑で芋掘り体験はどう？1人500円で約2キロの芋を持って帰るって。予約は 098-998-4010。 ぐしちゃいも生産組合、あさとに電話したらいいさ。おやつと軽食の店、夢屋。那覇市長田にあるおやつと軽食の店夢屋は、あなたの町のお菓子屋さん。お小遣いで買えるお菓子でいっぱい。沖縄大学から徒歩2分。詳しい場所は地図アプリで検索。キユナ名古屋。あのね、なんかメールがこうね、はい、あの王子に対してね、あの、うん、激励のね、あの、メールが来てるらしいもんですから、ちょっとね、ひぐみさん聞いてください。はい。はいはい、いいですよ、どうぞ。はい、銭形警部さんからです。お三方さん。逮捕だ逮捕だ逮捕だ本日は久しぶりに滑り王子、マスクマンさんの滑りナイトスペシャルのゲストは、大御所のリスナーのひふみさんとのトークは、どんなトークが飛び出すのか楽しみです。リアルタイムの時間は仕事のため直接聞けないので、改めてツイキャスか YouTube で配信、拝聴を楽しみにしておりますということです。そうだ、だからみんなあのね、あの大御所って言ってるでしょ？ね？もう一ついいですか？はい。はい。あのどうぞ。いいですか？はい。シュプリームさんからですね、はい、ダンサーズさん、みそさん、摩擦抵抗ゼロ、エクセレント滑り王子、そして、今夜は起きてますかのごっくんちょマスター、こんばんは。よかった、ね。氷点下一度の雪山からシュプリームです。今夜は滑りナイトということで、愛車のブレーキフルードを
変え、そして消火器の使用期限が切れてないか点検しておきました。冷える夜を一層冷えさせることになるのか、沖縄の太陽のように熱く照りつけるようなホットな30分になるのか、期待と不安で胸を膨らませて待っていますということです。ありがとう。あのね、もうすでにですね、王子喋りすぎたからね、ひふみさんに喋らせてっていうのは、そういうクレームも入ってるようなもんですからね。もしかしたらまたなんか、もう一つありますよ、はい。皆さんこんばんは。岐阜の8人のババアです。笑い。と、滑り王子に紹介された岐阜の8人のバーバです。ごめんなさいね。本当失礼だったよ、あの回の。本当失礼だな、ね。今日のゲストは、私の首里中の後輩のひふみさんですね。そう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 。先輩です。そうなんですね。ひふみさんは、DJ をしているときは本当に楽しそうです。今日はどんなお話が聞けるのか楽しみですということです。大丈夫です。はい、番組短いんで、あまり話聞けないです。そうなんですよ。もう、この限られた時間でね、無駄な王子の喋りがちょっと気になりますけど。だからね、今ね、そのお叱りをね、受けてはいけないということでですね、ひふみさんにどんどんお喋りしていただこうかなと思って、そうじゃ ないとね、ずっと今のような感じでね、ひふみさんが入る間もなく喋ってるっていうね、こんな感じになってますので、起きてますか？もう寝そうになってるよ。寝そうになってる。ね、今日でも、ラスターさんが寝起きかってる直前に目が覚めた。よかった。ちょっと横泣きしてしまってた。高坊さんからね、ツイキャスで、はい、整いました。キユ名古屋とかけまして、ヒーフーミーズバーのコラボと解く。その心は、どちらも、名古屋かなのに、キユなことで滑ってます。ということで。まとまってますね。王子何点？何点？今の何点？今ね、どうだろうな。なんか、40点ぐらいかな。だって、パッと行こうぜ。おだまり。なん失礼だね、40点。あのね、今のね、お話聞いてると、で、ひふみさんもね、とっても滑ってますよって言われてるような感じで、いや、私はね、ひふみさんをね、リスペクトしてますので、決して滑ることはないと思ってますので。ふざけるな！大丈夫ですよ。僕も滑ってますよ。え、そうなの？はい。いつもこのね、旧名古屋でもね、言いますけども、私ね、こう滑るような、トークは一切しておりません。うん。ただ皆様からので、ビシッ、ビシッ、ビシッ。まあ、あれ、なんか言われた？王子、滑ってます、滑ってます。ね、これ、ちょっとね、それね、ちょっと納得できないんですよね。うん。いつもね、きっちりかっちりした、お話をしてね、皆さんを喜んでいただこうと思ってトークはしますけども。お引き取りください。滑ってることは一切ございません。お引き取りください。王子、はい、せっかくだから、ひふみさんとクロストークやってほしいんだけど。なんか、ね、今、それちょっと待ってるんですけど、入る間がない？もしかしたら。お引き取りください。あ、じゃあもう王子は帰ってもいいってこと？ふざけるなー！いやいや、このね、この雰囲気大好きなんですよね。やだよ、俺。やだよ、もう、この雰囲気。あなたたちでございます。いや。このひふみさんとのね、このね、やだよ。この取り合い大好きなんですよね。俺はやだ。なんで？やだよ、こんな雰囲気。ダンサー、さんとは味噌煮込みすきさんをちょいちょいやってるんですけど、おうちと喋ると本当に久しぶり。そうですね。本当に久しぶりですね。うん、だから、ラジオ聞いてる皆さん、あれですよ。ラジオだからとか、ではないですよ、彼は。マジで、普通に喋ってもこんなですよ。うん。うん。芸人殺しって言われてますから。そうそうそう。そう。これ、ラジオでこれやってると、王子がこういう演出をしてるんじゃないかってよく言われるんだけど。酔っ払ってないですよね。あ、酔っ払ってはないです。うん。うん。シラフで。酔っ払ってないです。うん。シラフでやってますよ。ただ、よく。シラフですよ。よくね、飲んでやってるんですかって。王子の家庭が心配。あれあ、それは内緒。お父さん、おうちでもこんななのかな。それは内緒。王子の家庭、一家離散だよね。そうでございます。うん、ね、王子以外で、家族で、王子以外でみんな出かけてたりとか、ね。そうですね。放置プレイの館でございますので。朝起きたら気がついたら家族全員出かけてたっていうね。そうなんですね。どこに行ってるかも、報告で。
だから別にあれですよ、ちょっとあの家族に何て言うんですかね、うん、妻や子供たちにちょっとあの、うん、相手されてないお父さん方のあの逃げ道っていうか真っ当な対応の仕方は王子の対応ですね。そうなんです。だから こういうような話、まああんまりねしたことないですけども、講演しようと思ったらできるぐらいのね、いろいろそういう知識は持っています。王子なんで結婚したんですか。いや、まあまあ、奥さんのどこが好きなんですか。あのね、いいこと聞きますね。あのね、若い頃はね、綺麗な方だ、ね、綺麗な方で。まあ、綺麗な方で。過去形になってるけど。誰が良かったんだよ。うん、あのね、俺だからちょっと噛んでるでしょ。うん、ドキドキしちゃってるから、これ聞かれると困ると思って。ね、あの、まあ、綺麗な方で、奥さんのどこが好きなんですか。だから今の綺麗な方でね、うん、この人普通、まあ普通ですね。普通にこう優しい方だなと思いで、まあね、これは本当にね、こういうお話はね、あんまりしたことないんですけどね。あの、ベールに包まれてるね、あの、王子になってますので。王子、お子さんいましたっけ？お子さんは、これシークレット。なんでね、なんでそこで隠すの？だからね、いつもね、そういう時にはね、私のあの、執事といってね、よく働いてくれてますので、うん、あんまりこの、生活感あふれるような話はね、一切したことはございません。今ね、ひふみさんに突っ込まれてね、どうしようかと思っちゃったもん。これをどういうふうに膨らましたらいいのかね、びっくりしちゃったよ。そうなんですよ。びっくりしちゃってるんですよ。うん、だけど奥さん同い年ぐらいだっけ。そうですね。うん、上手校の話を変えずに持ってきますよね。学校が一緒でした？いや、学校は違いますね。一応、名古屋市内に在住の方でしたね。うん、近くだったからね。うん。学校一緒じゃなかったね。もしかして、通学の時の電車の中で見てたとか。それも違いますね。あ、違うんだ。うん、それも違いますね。あ、もう、ね、どこであったんだろう。うん、どこであったんだろう。ひふみさんもちょっとお時間となってきたんですけども。そうですね。どうしますか？一応これで終わるんですけども、この後、うんうんうん、おまけ行きますか？はい、おまけにも来ますか？おまけコーナーあるんですよ。あ、でもそのままでいいですよ。いいですか？いいですね。身体的に、問題がなければ。あ、全然大丈夫です。ギノガルフに迷惑かからなければ全然大丈夫です。ということで、はい。エンディングです。はい。はい。来週のテーマはクリスマスプレゼント。この番組はお小遣いで買えるお菓子がいっぱい流し長田、おやつと軽食の店夢屋、芋掘りイベントは八重瀬町ぐっちゃん芋生産組合、キャンパスレコードで絶賛発売中、福田康之フリージアの花、ウェブサイト制作システム開発は名古屋電脳職人村、アートワークウェブサイト FMJG、陸上海上輸行を一貫サポート名古屋東海協和、自動車整備士を絶賛募集中名古屋トリプルエイト、名誉総裁賞受賞の首里饅頭中首里中村製菓、高級木材のご用命は名古屋中川名木、個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、岐阜の内南中さん、こちらの提供でお送りいたしました。はい、はい、少し旧名古屋のアカウントでおまけのコーナーやりますので引き続きお楽しみください。今日さんもよろしくお願いいたします。はい、今日おとなしいあれだったよ、滑りナイトだったよ、まあ、はい、ということで、はい、はい、ということで、また後でね。